をスキャンして弱点がないか確認。
よし。大丈夫か、アロエ。ああ、上に行く。お前はクローンと一緒にいてくれ。分かった。邪魔者が消えたら俺も向かう。上に戻って他のスペクターを倒さないと。エレンドが無茶してないといいけど。待ってろ、もうすぐ着く。急げよ。まずいな、エレンドの元に急ごう。気をつけろ。やつの狙いは恐ろしい成分だ。じっとしてろ。私が何とかする。手が必要だったら言ってくれよ。スペクターは動いてくれそうにない。射線に入らないようにすれば気づかれずに近づけるかも。スペクターに対して使える。雪が降るかも。静けさに包まれる。
俺は酔っちまってんのか。お前が二人いるぞ。それについては後で説明する。まずは手当てだ。急いでこの子を拠点に連れて帰ろう。だな。じゃあさっさと戻るとしよう。先に戻っていてくれ。オセラムの武器をもう一度調べたい。あの仕組みさえ解明できればゼニスにも太刀打ちできるようになるかもな。手に入った。武器の部品をガイアに分析してもらおう。複製できればゼニスを倒せる鍵になる。クローンの様子も見ておこう。バール、あいつはどこだ？制御室の下の整備通路にいるよ。そうか。
Thank you.